や今度はさっきこれ洗って包丁もメンバーにあ、包丁もあるマシュマロよだってこの人 YouTuber ヒカキンの友達やそこまで嘘ついたよね嘘つけすごいな、やっぱ子供に絶大的なそうや、ほんまにすごいな嘘つけYouTube もするで YouTube もするで有名なっちゃうから今映すねはい終わり何してんの？女の子っぽいよ。いただきますよいしょお、多いいただき大人チームも食べますかいらない。うち8時半に布団行ったから。じゃあもう用意しようかだいぶ悩んで瞬間な。朝起きてからすぐ買い物するから前日丸々用意して8時半に4時半に起きた。そんな暗闇でもちゃんとちょっと余計な音声入るからやめてや。今
あ、いい。うん。あれハンドスピードの形なの。降りようかな。めっちゃ綺麗。今日も別その時
はい撮るよ写真入ってんのよいしょおいしい日本で言うのもなんですけどよし完成ご飯持ってきました遊ぶな。そうやな、子供には絶対いい。そうやってやっとったら大人になったら、で自分らの家族に絶対連れていくようになる。米より一個一個刺して食べる。明日の朝やからそれはならんと思う。今日は寝る時間に食べる。大人3チームできていますよ行きますか母ちゃんは食べたい。好きなだけ食べる5と7。やっちやっちやっち何してんちょっとずつ食べた方がいいわ。チョコのチョコの味めっちゃあるわ。普通のご飯よりちょっと美味しい。これ中のご飯全部夜ご飯も全部。イギリス
あ